テレビ CM でも使用された、This is 最高にちょうどいいホンダというキャッチフレーズとともに、一躍人気モデルとなったホンダの5ナンバーミニバン、フリード。現行モデルは2世代目で、2019年の秋にはフロントマスクのデザインを一新するなど大掛かりなマイナーチェンジが行われました。都市部でも取り回しの良いボディサイズに、キビキビとした走りを実現するパワートレーンを搭載するフリード。室内は3列シートで6人、7人乗りとなりますが、3列目シート部分を2室とし、積載能力を高めた2列シート仕様のフリードプラスも設定されるなど、幅広いユーザー層にちょうどいいラインナップとなっています。そんな大勢の人や荷物が乗ることのできるフリードには、アウトドアレジャーを楽しむのにぴったりな純正アクセサリーがたくさん用意されています。純正アクセサリーのメリットは、なんといっても、その車種にぴったりな設計がされていること。特別な技術や道具を使うことなく、フリードを最高のアウトドアビークルに仕立ててくれるのです。そこで今回は、マイナーチェンジされたばかりの新型、フリードプラスの純正アクセサリー装着車で、アウトドアでのバーベキューを楽しむことにしました。今回の行き先は、栃木県にある自然の中のサーキット、ツインリンクモテギ。国内最高峰のモータースポーツであるスーパー GT やスーパーフォーミュラ、また世界選手権元 GP が開催されることでも知られるサーキットですが、実は、森と星空のキャンプビレッジをはじめ、自然の中で楽しめる施設がいっぱいのモビリティテーマパークでもあるのです。今回はせっかくだからロードコースを見ながらバーベキューを楽しもうと、V 字コーナーを見下ろす駐車スペースにフリードプラスを止めました。そうそう、紹介が遅れましたが、今回フリードプラスでアウトドア、バーベキューを楽しむのは、凪原紫音さん。2019年から東京へ上京し、モデルやコンパニオンとしての仕事をスタートさせたばかりだそう。若者の車離れなんて言われて久しい最近ですが、一体その辺どうなんでしょうか。私の出身は福岡のちょっと外れたところなんですけど、私が住んでいた地域は車がないとどこにも行けないくらいの場所だったから、18歳になる前から教習所に行き出す人は多かったです。私も18歳になってすぐに免許を取得しましたが、山へドライブに行ったり友達と夜景を見に行ったり、いろんな場所に行きましたよ。車に詳しいかって言われると、ちょっと違うかもしれないですけど。凪原さん曰く、都市部で車離れが加速しているのは公共機関の充実と、遊ぶところが近くにたくさんあるだからではないか、とのこと。地方では仲の良い友達と遊びに行く際に車は不可欠であり、何より行動範囲がぐっと広がったことが嬉しかったそうです。友人たちと出かけることが前提だから、居住性や積載性は重要な要素になる。そしてたくさん人が乗れたとしても、運転席や助手席と後席では会話ができないような、広すぎる車もあまり人気がないとのこと。程よくコンパクトで、程よく広い。まさにフリードプラスは、ちょうどいいのです。私の出身は福岡のちょっと外れたところなんですけど、私が住んでいた地域は車がないとどこにも行けないくらいの場所だったから、18歳になる前から教習所に行き出す人は多かったです。私も18歳になってすぐに免許を取得しましたが、山へドライブに行ったり友達と夜景を見に行ったり、いろんな場所に行きましたよ。車に詳しいかって言われると、ちょっと違うかもしれないですけど。私の出身は福岡のちょっと外れたところなんですけど、私が住んでいた地域は車がないとどこにも行けないくらいの場所だったから、18歳になる前から教習所に行き出す人は多かったです。私も18歳になってすぐに免許を取得しましたが、山へドライブに行ったり友達と夜景を見に行ったり、いろんな場所に行きましたよ。車に詳しいかって言われると、ちょっと違うかもしれないですけど。私の出身は福岡のちょっと外れたところなんですけど、私が住んでいた地域は車がないとどこにも行けないくらいの場所だったから、18歳になる前から教習所に行き出す人は多かったです。私も18歳になってすぐに免許を取得しましたが、山へドライブに行ったり友達と夜景を見に行ったり、いろんな場所に行きましたよ。車に詳しいかって言われると、ちょっと違うかもしれないですけど。フリードプラスは車も大きすぎないし、それでいて荷物がたくさん積めるのがいいですね。でも、
このラゲッジマルチボードやラゲッジネットを使えば、荷物を整理して載せられるのも気に入りました。たくさんの荷物があっても、すぐに欲しいものが取り出せますね。フリードプラスは車も大きすぎないし、それでいて荷物がたくさん積めるのがいいですね。でも、このラゲッジマルチボードやラゲッジネットを使えば、荷物を整理して載せられるのも気に入りました。たくさんの荷物があっても、すぐに欲しいものが取り出せますね。フリードプラスは車も大きすぎないし、それでいて荷物がたくさん積めるのがいいですね。でも、このラゲッジマルチボードやラゲッジネットを使えば、荷物を整理して載せられるのも気に入りました。たくさんの荷物があっても、すぐに欲しいものが取り出せますね。フリードプラスは車も大きすぎないし、それでいて荷物がたくさん積めるのがいいですね。でも、このラゲッジマルチボードやラゲッジネットを使えば、荷物を整理して載せられるのも気に入りました。たくさんの荷物があっても、すぐに欲しいものが取り出せますね。フリードプラスを駐車場に停め、凪原さんは手際よくキャンプ用テーブルやチェアなどを下ろしていきます。一通り荷物を下ろしたら、何やら大きな袋を発見。これこそがアウトドアにおいて最も重要なアイテムと言っていい、テールゲートカーテンです。ミニバンのテールゲートを跳ね上げると、ちょっとした屋根になって日差しを避けたり、雨宿りできて便利だったという経験は誰もがあることでしょう。しかしこのテールゲートカーテンは、その跳ね上げたゲートを中心として三方をカーテンで囲い、プライベート空間が生み出せるという優れもの。左右面の裾の部分には、重りを入れられるポケットがついており、ここにペットボトルを入れておけば風が吹いてもカーテンを安定させることができます。三方のカーテンにはファスナーが設けられていて、いずれもロールアップすることが可能なので、風を通したい時などは便利ですね。写真は外側でロールされていますが、正しくは内側にロールして使用します。正しい取り付け方は、主説明書をご確認ください。車の後ろにもう一つ大きな部屋ができたみたいで素敵ですね。車を使ってキャンプをするときはプライバシーを守るのが大変ですけど、これがあれば着替えをするときなんかにもとっても便利そうです。車の後ろにもう一つ大きな部屋ができたみたいで素敵ですね。車を使ってキャンプをするときはプライバシーを守るのが大変ですけど、これがあれば着替えをするときなんかにもとっても便利そうです。車の後ろにもう一つ大きな部屋ができたみたいで素敵ですね。車を使ってキャンプをするときはプライバシーを守るのが大変ですけど、これがあれば着替えをするときなんかにもとっても便利そうです。車の後ろにもう一つ大きな部屋ができたみたいで素敵ですね。車を使ってキャンプをするときはプライバシーを守るのが大変ですけど、これがあれば着替えをするときなんかにもとっても便利そうです。ラゲッジルームに3つ折りで畳んで搭載されたラゲッジクッションマットは、車中泊の時に大活躍してくれるマット。シートアレンジが豊富なフリードプラスは、2列目シートを収納して、このラゲッジクッションマットを敷くことで、車内にほぼフルフラットな空間が出現します。ラゲッジクッションマットを展開して敷けば、大人にから3人が並んでくつろげるベッドになるのです。うわこれは気持ちいい。私だったら十分にくつろげるし、座っても天井まで余裕がありますね。でも広々とした車内空間はいいんだけど、車内でゴロゴロしている様子が外から見えちゃうのはちょっと気楽かな。確かに、休憩中のプライバシーはとっても大切なポイント。女性であればなおさらです。しかし心配ご無用。フリードプラスの用品には、そんな心配も吹っ飛ぶ純正アクセサリーが用意されているのです。うわこれは気持ちいい。私だったら十分にくつろげるし、座っても天井まで余裕がありますね。でも広々とした車内空間はいいんだけど、車内でゴロゴロしている様子が外から見えちゃうのはちょっと気楽かな。うわこれは気持ちいい。私だったら十分にくつろげるし、座っても天井まで余裕がありますね。でも広々とした車内空間はいいんだけど、車内でゴロゴロしている様子が外から見えちゃうのはちょっと気楽かな。うわこれは気持ちいい。私だったら十分にくつろげるし、座っても天井まで余裕がありますね。でも広々とした車内空間はいいんだけど、車内でゴロゴロしている様子が外から見えちゃうのはちょっと気楽かな。自定時、人目を気にせずゆっくりと休みたい。そんな時のためのとびきりのアイテムとはまだまだ紹介しきれない。
フリードプラスに用意されたホンダアクセス用品をもっと見る。画像63枚、画像ギャラリー1に。